はい、どうも、皆さん、こんにちは。まるです。前回の動画の投稿が、ポケトルだったんですけど、ポケトル、正直言いますと飽きちゃいまして、はい。なので、最近はドッカンバトルにちょっとハマってるんですけど、で、初めてのドッカンバトルなので、ドッカンバトルの動画投稿なので、ちょっと自分のボックスを見せていこうかなと思います。無課金なので、そんな強くはないです。はい、ではこちら。今はちょっとね、なんていうの、普通なんですけど、一番上から見ていきます。はい。ではまず、一発目。はい、こちらですね。ゴールデンフリーザ。金色のテーマの方です。で、後ろ背景にはベジータがいて、こいつはどっちかというとディフェンス系なんですね。はい。ほら、パッシブスキルを塗った HP50% 以上で受けるダメージ 80% 軽減。なので50%、半分以上の場合、こいつが一番ダメージっていうか攻撃を受けてくれれば、ダメージ量を防げるかなという感じですね。ドッカン覚醒はまだできていないんですけど。はい、次。先ほど、引きまくって当てた。フレンド、友情ガチャ。で、ほんと超低確率で出てくる17号と18号なんですけど、こいつは LR になってレジェンドレアで今、孫悟空と、スーパーサイジンと17号 &18 号だけが LR になるんですけど、その条件すごい難しいんで。この先長くやってうまくいけたらなって感じですね。はい、点としてこちらですね。こうする進化。スーパーサイジングって SS 孫悟空。そうやって書いてあるんですけど、本当は10倍回要件済みの、なんですね。はい。で、こいつのやつが、パッシブスキル。強さと穏やかな心で、はい。開始から7ターン、アタック1万5000、ディフェンス7000アップっていうことで、ものすごい上がるんですね。で、こいつの力見てみる、パワーとかアタック見てみればわかるんですけど、異常に強いです。はい。なので、こいつは、ほんとレアですね。当てた時嬉しかったですね。はい、次、ベジット。ベジットも、パッシブスキルがやばい。一瞬抜ける通常攻撃 70% 軽減そうすると反撃。反撃が今のところ、このベジットと、ベジットゴッドだけなのでね。はい。レアですね。はい。爆力マカ。こいつは普通ですね。気力メーター70以上やらなくても 70% アップ。結構それも強い。使いやすいですよね。こいつも普通かなみたいな。こいつを説明してくれるね。必要じゃないと思うんですけど。シブスキルは意外と普通ですね。こいつをリーダーっていうのはちょっとないかな。こいつですね。こいつは、実はガチャゲンじゃないんですよ。やってる人でわかると思うんですけど、これガチャゲンじゃなくて、イベントとかで、SR がもらえて、そっからドッカン覚醒で UR になるやつがいるんですね。それはそこでゲットしたやつを今ドッカン覚醒させてから、こういう状況ですね。次覚醒させれば UR ですね。こいつはちょこっとね、コスト合わせで。いいしですね。僕は、技っていうのかな。技属性のやつらあんま使わないんで、強さがよくわかんないですね。こいつは強いです。ドッカン覚醒を早くしたいところですね。はい。こいつリーダーだと 50% もアタック上がるんで、はい。プラス2分の1って感じですね。これは、パッシブスキルもすごい使えるのかな。こいつがアタックすっごい弱いんですけど、
こいつ自身その強くないやつなんで、期待はしない方がいいですね、出た時も。そのぐらいかな。で、はい。感覚成人の超強襲イベントのスーパージャニンバ。こいつは本当に知力性アタック80%アップっていうことで、リーダーにしては知力性使えて、しかもパッシブスキル、空間の支配、アタックとディフェンス、5000アップ&全ての攻撃をガードできるっていうことで、すっごい、ディフェンス役ですね。ゴールドフリーザーよりも使える。ですね、はい。で、しかも、技を見ると、ライトニングシャワーで超特大ダメージを与えて、ディフェンスをカバーでさせるっていうのが強いですね。はい、こいつさっきの、これですね。さっきのこいつと比べて、こいつは、攻撃力も高いし、全体的に高いのは、コスメてもらえば、データエリアが、レアリティわかるんですけど、こいつの方がかなり強いですね。あと、こいつを連れていくと、食の木玉を地の木玉にするんで、すごい、地には、超地とか、なんていうの、この紫にはすごい相性がいいんですけど、青と持っていくと、青がたまらない時があるんで、これは紫とくっつけた方がいいかなと思います。はい。で、次は力。こいつも見てみればあんまり使えないんですけど、こいつの場合は、HP、パッシブスキル HP30% 以上でアタックディフェンス70%ってことは範囲がかなり広いんで、常にマックス、または半分以上ある場合はすごい使えますね。30% ってよくわかんないんで、はい。じゃあ次こいつですね。こいつは SSR 確定ガチャで出てきたやつで、あんまそこまで強くないんですよ。だけど、必殺技使うときがものすごい強くて、必殺技発動時にはトップ75%アップってことで、100から25引いたっていうね。簡単な計算ですけど。で、まず次、スーパーセイジンバータック。全属性角25%。これも普通で、必殺技の特大ダメージで、そこまで強い感じなんですけど、HP50% 以上で、ことはアタック15%アップで、これも普通かなってところですね。はい。で、こいつかな。こいつまだ弱りじゃないんですけど、そういったなんで。こいつ一番目にこいつがアタック77%アップっていうね。みたいな。すごい普通なんですよね。使えるかなみたいな。で、次がこいつ。こいつも特典覚醒すれば UR になるイベントキャラですね。はい。イベントキャラはどんどん UR できたらした方がいいと思うので、やってみてください。こいつは36っていう、大猿になるのですっごい強いんですけど、パッシブスキルも強いんです。人一倍に負けに敵が2体以上でアタック70%アップ。で、稀に大猿か。で、だから、敵が2体以上じゃないと大猿にはなれないっていうことで、数の多い敵の方がいいかなと思います。で、こいつさっきの、こいつですね。こいつと、横並べできたらできたらいいんですけど、同じんですよ。3回ポジなんで、ほぼ同じですね。で、パッシブスキルが、こっちだと50%以上できるくせに、プラス2ということなんですけどね。だってこいつ使えないっすよね。使えない。正直使えない、かなり。で、奪還覚醒できるんで、奪還覚醒したらどうなのかなっていうところですよ。で、こっちの異次元からの死者。トランクスっていうのは、こいつらも全員弱いかなっていう感じですね。はい、こいつもすっごい弱いですし。ターン開始時にはトップ40%アップって、それだけみたいな。それだけみたいなところあって、使いにくさはあるんですけど、はい、僕のボックスこんな感じですね。そこまで強いってわけじゃないし、チーム編成は今は、ちょっとさっき孫悟飯の奪還覚醒回ってたんで、魔人ブ入ってますけど、基本は速だけで固めてますね。で、これもちょっとあれですね。こ
と下合わせで雑の方入っちゃってますけど、これも相性悪いんですよね。でもあれです。こいつ10倍火曜拳の悟空をやる時のイベントに調教師でこの血が活躍するんで、連れてってる感じですね。あとは、適当に組んであるだけですね。はい、ということで、今日はこの辺で終わりにしたいと思います。あと、一応、これだけ見せておきましょう。私の ID やってる方はやってくれれば結構嬉しいので、強い方とか月間覚醒済みのベジットとかがいてくれればすごい嬉しいのでお願いします。以上、まるでした。ありがとうございました。